回はこちらセリアで購入したニューキララコットン、これのすごいキラキラしてる糸と、こちらはキャンデーで購入した竹の編み糸鈴色、こちら、まあ、めっちゃいい感じになるんじゃないかなと思って、これで三角ショール編んでいこうかなと思います。まあ、簡単な編み方で編んでいきます。でこちらはちなみにニューキララコットン、カラーナンバー20番、綿 98% ポリエステル 2%、 25g 60m 入ってます。でかぎ針が3号から5号の指定ですね。でこういうのと、こちらがキャンドゥの竹の編み糸、これのカラーナンバーが287ですね。こういうのの分類外繊維竹 100% ですね。でかぎ針が3号が4号の指定になってますね。 20g 75m 入ってます。まあ、こちらが 60m、まあ、こちらの方が多いですね。これを引き揃えて編んでいきます。でこちらは芯が取れないので外から取っていきますね。コロンって転がしながら、このカゴの編み方ナビセ動画を撮っているのでよかったら見てみてください。ね、でこちらは中から取っていけるので、こういう風に中から芯を取って編んでいきます。まあ、同じグレーなので絶対合いますよね。これでこう取って、でこの芯を取ったらもう中心が出てくると思うんで、それで引き揃えて編んでいくので、今回は7号で編んでいこうと思います。でこういう風に束ねて、まあ1本でも可愛いと思うんですけどね、2本だとまた違う可愛さがあるかなと思うので、で鎖編みで編んでいきます。こういう風にしてこうグッと締めて、ここから鎖編みを4目します。1、2、3、4目して、で輪を作っていきます。で1個目の鎖編みのこの手前1本、まあ2本取りでしてるんで2本なんですけど、ここを取って、まあ、爪でこの穴を開けるようにして、ここ輪を作ります。鎖編みので、ここで立ち上がりを1、2、3して1段目編んでいきます。で横に穴の分をプラス1つ鎖編みをして糸をかけます。でここはね巻き込んで編んでいこうかなと思います。この輪の中に針を入れて、まあこういう風にして、で長編みを1、また同じところに入れて2個目、あめっちゃ可愛くなりそうですね。で糸をかけて3個目、3個長編みをしたら鎖編みを1、2、3します。で糸をかけてこの穴の中に針を入れて巻き込みながら、まあここは巻き込んでも巻き込まなくてもいいんですけど、私は糸始末を逃れるためにこう巻き込んでいきますね。で1個目、糸をかけて2個目、糸をかけて3個目長編みをします。そしたらここはちょっと忘れがちなんですけど、鎖編みを1つ編んで糸をかけて、最後は長編みで1つで終わります。まあここは結構巻き込んできたので、まあ、この上も巻き込もうかなっていう感じで、こういう風にして編んでもいいし、で長編みします。でいつものこの三角ショール、このまんまこの長編み3個の模様で編んでいってもいいと思うんですけど、まあ、簡単に鎖編みでネット編みみたいな感じで仕上げていこうかなと思います。まあ時期が時期だし、ちょっと編み目を減らしていきたいなって思うので、まあちょっと穴が開いた方が可愛いかなと思って、時期的に。で鎖編みを1、2、3、4、5、6編みます。で裏返しにして、この最後の鎖編み1つ開けた穴、ここに針を入れて細編み、こ
ういう風に鎖編みで輪を作っていきます。で、鎖編みを1、2、3、4、5、6します。そしたらこの山になっている部分、鎖編み3目したところに針を入れて細編みで、ここで鎖編みをまた1、2、3、4、5、6します。そしたら同じところ、ここに細編みを入れて、こういう風に尖らせていきますね。で、次また6の鎖編みずっと編んでいきます。4、5、6で、次はこの一番最後のところ、ここに穴があるのでここに細編みでつなげます。で、一番最後もこの最初のように輪を作りたいんですね。で、6目の半分、3目鎖編み1、2、3して、で、針をね、ここに戻していきたいんですね。なんで糸をかけて同じところに針を入れて長編みでこういう風に輪を作ります。これで、で、また鎖編みを1、2、3、4、5、6で裏返しにして、この輪の中に針を入れて細編み、この繰り返しずっと増やしていくんですね。で、この段ももうちょっと編んでいってみようかなと思いますね。鎖編みを1、2、3、4、5、6、そうするとこの前段の山のところに針を入れて細編みでつなげます。で、鎖編みを1、2、3、4、5、6して、で、この山のところに針を入れて細編みで、ここ間違えてしまいそうなんですけど、ここの山のところは同じところに細編みを入れて、まあ、鎖編みでつなぎますね。1、2、3、4、5、6で同じところに細編み、で、あとはずっとこの山を取っていきます。鎖編みを1、2、3、4、5、6、あれも上をどいて、それで次はこの山の頭っていうか、ここを、まあ、ネット編みのバッグ編んだ時みたいな感じでこういう風に取っていきます。で、鎖編みを1、2、3、4、5、6で、一番最後のこの輪の中に針を入れて細編みで、最後はさっきしたみたいな感じで必ず1、2、3でこの輪の半分編んで、糸をかけて同じところに針を入れて長編みで終わります。で、また鎖編み6で編んで裏返しにしてっていう繰り返しですね。この中心の山のところだけ気をつけて、まあ、ずっとここにね、こう輪がこうできていく感じですね。こういう風に同じところに細編みを入れるっていうことを気をつけていくと、まあ、あとは最初と最後はずっと同じなので、これでね、増やしていこうかなと思います。まあ、めっちゃ柔らかくていい感じになりそうなので、まあ、いいですね。ちょっとね、厚みも欲しかったので、まあ、2本取りでしたんですけど、まあ、1本で編んでも可愛いかなと思いますね。まあ、これでとりあえず、まあ、こっちは先になくなると思うんですけど、まあ、なくなったところでこれぐらいできましたっていう感じで、いつものようにお伝えして進めていこうと思います。はい、こんな感じで編んできてました。まあ、思ったよりは編めなかったかなっていう、もうちょっと編めるんだと思ってたんですけど、まあ、ここでね、セリアのニューキララコットン、こちらがなくなったのでつなげていこうかなと思うんですけど、まあ、一応ね、一玉、まあ、あんまり変わらなかったですね。もう一つの方も竹の編みと、まあ、これぐらいで終わるんで、まあ、一つずつつなげて進めていこうと思うんですけど、まあ、一番長いところで、まあ、こうなってるんですけど、曲がってるところもずっと測っていくと、
まあ大体にはなるんですけど、51センチですね。でこの中心部分、ここでまあ1段全部最後までは編めてないんですけど、27センチぐらいですね。で三角の短い方が43センチぐらいです。何か参考にしていただければと思います。でまたこの編み地がなくてこう編み編みなんで、まあ、つなげ方、マジックノートの付け方でつなげていこうと思います。こういう風に今までの糸をこうやって出して、でつなげていく糸をこういう風に置いて、でつなげていく糸、下から上に、下にある糸を上に乗せて、で乗せたら次はこの下に通して帰ってきます。2本通します、こういう風に。でここでこの切れてる糸を、この輪が作られてるんで、輪が作られてる中に上から下に通します。でグッとして、で次はこの今まで編んでた糸がこうあると思うんですけど、こちらの上に出てるのを次は下に向けてするんですけど、次は下にくぐらせます。でくぐらせたら次はこの2本をこう上でまた上げます。上にかけて、で次はこの糸、切れてる糸を下から上に通します。それでグッと締めて、こうやってグッと締めてから、でこの切れてない方をグーッと引きます。これでまたさらにグッと締めて、ここでギリギリで糸をカットして進めていこうかなと思います。まあ間違えないようにこの切れてる方をギリギリでカットします。ギリギリでカットして、こちらも切れてる方をこういう風に持って、でギリギリカットします。これでね、今回も続けて編んでいこうかなと思います。通して、で6個鎖編みをして細編み1、2、3、4、5、6して、ここはもう中心の一番高いとこですね、山の細編みして、1、2、3、4、5、6つないだところはここに来て目立たなくなりましたね。で同じところに細編みをして、まあ、今まで通りずっと増やしていこうかなと思います。ここは一番高いところで、なのでね、こういう風に編んでいくと、この中心部分にこういう風に入っていくと思うんですよね。ここを間違えるとなんかこうダランってなっていくんで、まあ、必ずこういう風になっていくっていうのを覚えておくと、ここは同じところに細編み2つ入れるっていうことが分かってくるので、これでねずっと進めていこうと思います。まあ、結構ねこう引き揃えてよかったですね。これも同じ系統のグレーなので、まあ、これもねその買うところはちょっと違うんですけど、まあ、めちゃくちゃ相性が良かったですね。これでずっと進めていって、まあこの一つずつ何玉ぐらい使いましたっていう感じでまたお伝えして、終わりにしていこうかなと思います。ではね、好みの大きさまで、つなげて編んでいこうと思います。はい。こんな感じで編んできました。だいぶ大きく編めたので、まあここで終わりにしようかなと思って止めてます。で、あとこれぐらいあれば、一番最後のところ編んでいけるかなと思うので、ちょっと残してますね。で、まあここはねちょっと途中なんで、なんで止めてるかっていうと、まあねちょっとほどいちゃったというかね、その最後なんていうかな、一番最初のこういう、ここが一番最初で、でこういうところがねこう2本まっすぐ出てるので、あと三角のこの作ったところも同じようにしていったらまとまるかなと思うので、このモクモクって終わっても可愛いと思うんですけど、まあ、こういう風に平らな感じで終わろうかなと思って、ちょっとね編んでみてました。
で、まあ、ここもねその途中まで編んできてるんですけど、まあ、最初から編んでいこうかなと思って一番最初のところまでほどいていきます。じゃあこちらだいぶ編んできてましたね。はい、こんな感じでほどいてきました。で一番最後はで、ね、いろんな終わり方があると思うんですけど、立ち上がりを、まあ、こういうふうにモクモクって見てみて、この、まあ、これはねそのこういうモクってしたモクってしたというかこの一番高いところだと思うので、この間々に鎖編みを3目にしてこう平らに編んでいこうかなと思ってるんですね。なので鎖編み6目でしてたところを1,2,3 して裏返しにして、でこの山を取っていきます。どうかな、もう一つしようか。一番最初だけ4してで山のところに針を入れて細編みで鎖編み1,2,3して次の山ここにこういう風にかけて細編み1,2,3鎖編みをしてこの山のところに細編み、これでずっと、まあ、最後まで編んでいこうかなと思います。これでねまっすぐなっていくと思うので、はい、ちなみになんですけどこの一番とんがっているところここも1,2,3で鎖編みをしてこの一番出っ張っているところこの中心の部分ですね、ここに針を入れて細編みで、ここでまあこういう風に同じところに入れていってたんですけど細編み2つずつ、でもここはこのまんま続けて鎖編みを1,2,3でこの山のところにつけようかなと思います。こんな感じでまあいい感じだと思うんですよね。これで編んでいきます。まあ4つにしてもいいかなと思うんですけど、どうやろ、まあ3でいいかな、3で編んでいきます。でまあ、せっかくなんでどれぐらい変わったかっていうのをお見せしようかなと思って、まあこちらが平らにした部分、こっちもくもく、まあ好みによってまあこれで完成でもいいと思うし、選んで編んでみてください。ではね続けて鎖編み3目で最後まで編んでいこうと思います。はい、こんな感じでこのもくもくってなってる間に鎖編みを3目編んで最後まで編んできました。で一番最初も鎖編み4目で編んだのでここまでは3目なんですけど、最後と最初だけ1,2,3,4してこの穴の中に引き抜いて、で立ち上がりっていうかここから鎖編みでこうずっと2本、まあここもね2本になってるから2本で揃えていこうかなと思っていて、それでねここで1,2,3,4,5、最後4つに対して1つ増やして5にしようかなと思います。こうしてで裏返しにして、でここの細編み前段で編んだ細編みでつなげたところに針を入れて細編みにしようかなと思います。それでどうなるかな、それでまあここはねちょっと間空いてほしくて鎖編み1つしたんですけど、増やしたんですけど、でここ3なので4、ここからはずっと4で編んでいこうかなと思います。3,4で細編みの頭に針を入れて、だからねちょっとやってみたんですね、5だとちょっとむくってなるから、まあ1つぐらいがちょうどここに穴が開いて、まあここと揃っていいかなと思うので、まあ3に対して4ずっと編んでいこうかなと思います。細編みを入れたら鎖編みを1,2,3,4で細編みの頭に針を入れて細編み、こんな感じでずっと最後まで編んでいいと編んでいこうかなと思います。はい、こんな感じで最後まで編んできました。で一番最後は最初と同じように4つ鎖編みをしているのでその上なので鎖編みを5で割ります。3,4,5で、まあどこに入れてもいいと思うんですけど、入れやすいところ、まあ引っかかるところなのでここのこの頭、まあこういうところを取って引き抜きをして、で
で、まあ、ここでペラーンってなってるので鎖編みを一つしてグッと留めておこうと思います。でこれで糸をカットして、でセット抜いて、で糸始末を、あと今回もこうまとまった糸なので、まあ2本同士に糸始末してもいいと思うんですけどね、まあ、ちょっと別々で糸始末をして終わりにしようかなと思います。こういう風に針に糸を通して、まあどちら側でもいいんですけど、まあ、両方見えるので、まあ綺麗には糸始末していこうかなというところなんですけど、最初ここでこうやって留めといてもいいですね。こう同じようにこう引っ掛けて、グッとここで留めておいて、であとはこの編み地があるところを見つけながら糸始末をしていこうと思います。ちょっと進んで、こう返しをしてもいいですね。こんな感じ、まあ、しっかりねこう止まるような糸ではないと思うんで、こうやってねわざとこういう風に止めて、こう返しをしたりとかして、でこういう風に終わっておきます。まあ、これを、まあ、糸が残ってる、まあ最初も残ってると思うんですね。ここ巻き込んで編んではいるんですけど、まあ、ちょっと同じように一つずつ糸始末していこうかなと思います。であとこの1本も糸始末して最後まで仕上げていきます。でこういう風にしたらもうギリギリで糸をカットして、あと3本も同じように仕上げていきます。はい、こんな感じで糸始末を全部して仕上げてきました。ちょっとねサイズを測っていこうと思います。この三角の長いところからサイズを測っていきます。6cm ぐらいですね。でこの三角の短い方を測っていきます。短い方で 77cm ぐらいです。でこの三角の中心部分を測っていきます。52cm ぐらいになってます。何か参考にしていただければと思います。まあ、今回は2本で編んだんですけど、1本で編むとまたガラッと雰囲気も変わると思うし、まあ、もちろん色を変えても変わると思うし、まあ、いろいろ楽しめるんじゃないかなと思います。まあ、最後の終わり方も私は今回こういう風に編んだんですけど、まあ、好みによって変えていただくといいかなと思います。まあ、逆にこっちをモクモクさせてもいいと思うし、この最初からこういう風になってるところをモクモクさせて、この三角の山のところと合わせてもいいかなって思いますね。まあいろいろ楽しめると思うので、ぜひ編んでみてください。これはねこういう風にふわっとね畳んで、こうやって首の周りに巻いたり、まあ、肩からかけるにも、まあ、十分な大きさかなと思います。まあ、これもいろいろ使えると思うので、膝掛けとか、まあ、ちょっと寒い時に使えるんじゃないかなと思います。こんな感じにめっちゃ可愛くなるので、ぜひ、まあ、簡単に編めるので編んでみてください。今日も最後まで見てくださりありがとうございます。